はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、楓さんちへようこそ。はい、お元気でしょうか。Vlog 用のカメラはどうするかっていう話なんですけど、ソニーのね、その普通のカメラに一眼レフっていうか、まあね、そういうのに、ジンバルがついてるやつと、あと GoPro だったりとか DJI のやつだったりね、そういうのがありますよね、皆さん。まあ、知ってる方は知ってるでしょう。で、どうしようかなと思ってて、まあ、欲しい病ですね。まあ、パソコンも欲しい、Vlog 用のカメラ欲しいとかさ、いろいろやってますけど、で、その、GoPro もね、小さくて、いいなぁとか思うんですけど、何しろ、高い。で、似たようなもので、まあ、DJI の方でも、GoPro に似たやつもあったりとかするんですよ。まあ、それはね、2万円ぐらい違ってたりとかする。安かったりする。んですけど、まあ、DJI の別のバージョンというかね、そういうので、カメラに、ジンバルがもともとついてるやつがあって、まあ、それもね、使いやすいっちゃ使いやすいそうなんですよ。瀬戸康史さんなんかもそうだし、勝さんなんかもね、紹介をレビューとしてやっていました。これ使いやすいって言ってたけど、結構その後の、ダメ出しみたいなのもあったりとかしてて、とか思ったりするんですね。まあ、メリットもありますけどね。その、ポケットなんかにこうね、胸ポケットにこう入れてできるし、まあ、そういうツールなんかでね、首のネックレスのような感じで、こうね、つけられたりとかするし、まあ、それでね、ちょっと盗撮のように見られてしまうこともあるんだけど、あと、ね、バイクをしている人なんかは、やっぱヘルメットの横とか、てっぺんのところにこうつけて、あと、口のところですね、そういうところにつけて、つけられるそういうなんかセットみたいなのがあるんで、まあ、それをつけて、ね、やったりとかしてて、そういうのね、よく、府はないけど、ちょっとね、お出かけした時とかに、まあ、街中だったりだとか、ちょっとね、山の方に行ったりとかすると、バイクをね、運転する人が多くって、で、まあ、よく見かけます。よくもないけど、まあ、見かけるなと思う。この前、群馬県に行った時にも、やっぱ、何人かつけてる人がいてて、で、バイクの後ろの方のね、荷物を、こうね、置く場所じゃないけど、まあ、そういうところに、インスタ360かなをつけてやっている方もいらっしゃいました。で、そういうので、別にね、スマホでも、やれるっちゃやれるんだけど、なんかなーって。まあね、その Vlog 用のカメラだったり、ソニーの GoPro なんかも含めて、撮ってるなっていうのが分かったりとかするんだけど、GoPro もね、ジンバルとかもあるし、ジンバルというかね、手に持てるように、できるようになってるけど、まあ、どうしようかなーっていうのはありますね。まあ、それなりのね、メリット、デメリットもあるだろうし、まあ、値段的なものもあるだろうし、ね。そうなんだね。みんないいところしか言わなかったりとかするから、そういうね、レビュー系の人って。まあ、もちろん、その案件でね、こう、
たりとかするから、まあよりでいいところを探し出して、ね、言うっていうことが多いと思う、10のうち多分8、9がいいところで、残りの1、2が悪いところっていうふうにしてるのかな。まあね、カツさんなんかは、まあ、そういうの関係なくこう悪いところも言うっていうねことも言うだろうし、その SD カードが取りにくいとかね、電池がどうのっていうの話もいろいろと言ってたりとかしてて、言ってましたね。でやっぱその底辺というか、基本的にはスマホでやってるよっていう人も、まあ有名 YouTuber の方でもいたりとかするけど、まあそっちの方はね、手軽でいつも持ってるしっていうことで、その取りやすいっていうかね、そういうのがあるかもしれないね。まあ編集もスマホでできるしっていうことで、どうだろうね、どっちがいいとも言い切れないよね。スマホはスマホで、まあ、素早くこうね、なんだろう、撮影できるっていうのもあるんだけど、まあ、画面がちょっとちっちゃかったりとか、編集するにもちょっと使いづらいとかね、そういうのもあるだろうけど、どっちがいいんだろうね。で、まあ Vlog とかそういうソニーのやつだったり、 GoPro はまあデビットとしてはすごく画像とかがねすごく良くても、その場で編集してアップロードできないっていうね、まあ難点もあるし、どっちがいいとも言い切れないけどね。どっちがいいんだろうね、どっちがいいんだろうねっていうか、どれがいいんだろうね一番すごいいいなと思うのは、そのソニーのやつですかね、Vlog のやつ。本当は外用のものだと思うんだけど、まあ私はもう本当に中用というか、そういうふうにしちゃった方がいいかなって思ってる。それをね、使って。まあたまにね、その道の駅とか神社さんに行く時があるので、そういうところに、まあ、使うっていうのも、まあ、ありだと思うんだけど、まあ道の駅はね、中はちょっと入れないかもしれないけどねはい、以上です。それでは皆さん、さよなら。どれか教えてください